大竹誠のコメントに批判殺到、意味不明な印象操作だと指摘。大竹誠、トランプが大統領になる、僅差で、本当の民主主義じゃないですよね。断密、とんでもない4年間が始まりそう。これに対するネット上の反応は、道理でこんな神経野郎がテレビにどど出るのか不思議でしたが、やっとわかりました。左なんだねこの男、グローバリストなんだ。だから自分の意見が通らないと激しく精神が高揚して切れそうになる。どこかの国民と同じだ。テレビに出ている人たちはなぜ基本的に日本が大嫌いな米民主党を大好きなのか甚だ疑問です。日本人ではないとするとものすごく納得できてしまいます。終始リードして激戦区7州も全部取り、86人差つけてよ対象だけどね。こう言わないとメディアに出してもらえない人たちは哀れですね。もうこの人も印象操作の片棒を担ぎすぎて麻痺してるんでしょう。え、この人あっち側の代理人だったのですね。残念すぎる。必死に抵抗し悪あがきを見せる製薬スポンサーかつ民主党影響下の政界との利権構造に疲れきって抜け出せないメディア。この結果を僅差っていうのはさすがに苦しくないかな。日本の芸能界も左側の人が多いよね。大竹誠も断密もか、米国選挙に対する反応で分かりやすい良いリトマス試験紙ですね。事実と願望の区別ができない人、圧勝だったけど。大竹はどうでもいい。断密があちら側だったのにショックを受けている。2016から2020平和だったが、大竹はもともとそっちなの知ってたけど、断密は残念。断密さんのファンだったのですが、止めますか。どこが僅差だっての。圧倒的大差をつけたから、いつもの不正してジャンプしても届かなかったんだろうが、無差欲があれを僅差と。 W テレビも必死やね。日本のテレビってこんなのを重宝がっているのだから、程度がわかるというものです。テレビの芸能人のコメンテーターって金をもらえるなら、自分も一目にも売るような下劣な人格だのバカしかできないようだ。左派リベラルの代弁者なんでしょう。大竹も DS という意味でしょう。左の人形の目を見ればそれを語っている。選挙によって選ばれたんならそれが民主主義です。そもそも民主主義の結果でトランプ氏が大統領に選ばれてますね。自分たちの支持と違うとイチャモンつけるのが仕事なんかなと思うくらいです。ほとんどのテレビ芸人の脳みそは毒されてるんだろうな。トランプ大統領が何をしようとしてるのか知りもしないで。大竹誠って本当にアホなんだな。民主主義では時によってはどうしようもないやつが選挙で勝ってしまうこともある。何しろあの石破が首相になってしまうくらいだから。この頭のおかしさはガチで心配するレベル。北朝鮮とかの選挙が本当の民主主義とでも頭いかれてるんじゃないの。この人台本読んでいるだけだから。このタレントから中核派の匂いがする。視聴率が下がるだけ。